皆さんこんにちは。今回はクラブに遠心力が伝わり、その後目標方向にスムーズにクラブが送り出していくための体の動かし方についていくつかのチェックポイントを含めながらお教えしたいと思います。前回までの形でトップの形はこのような形になっていたと思います。この形から遠心力を下半身で作り、上半身が振り回されたら腕からクラブに遠心力が伝わり、この状態から一気にクラブが走り出します。でクラブが走り出した後にスムーズに体を動かせれば一気にフィニッシュの状態まで持ってこれるのですが、この途中で、チェックするポイントがいくつかあります。上げていただいて、まずこの状態から下半身を動かすときにまず手に力が入ってないようにしてあげてください。ここで手に力が入ってしまうと下半身の動きが悪くなり、遠心力が少し少なくなってしまいますので、そうなるとクラブがスムーズに動かなくなりまして、後の動きもスムーズにいかないので注意してください。そして遠心力が伝わった時にまた腕が少し引っ張られたような形にクラブになりますので、その時にもあまり力を入れないように注意してください。その後クラブが一気に目標方向に出ていこうとするんですが、そうなった時に下半身につられて上半身が目標方向に行こうとします。それを防ぐためにこの頭を上げた時の位置にこの一気にクラブが走り出した時に、キープするような形でキープする状態でここまで持ってくるようにしてあげる。そうすることによってバランスも取れてスムーズにクラブが目標方向に出ていくようになります。この途中にボールにクラブがヒットするのですが、この時も力を入れすぎると下半身の動きが止まったり、クラブが一気に返りすぎて動きが止まってしまいますので注意してください。でこの状態にいってしまった後、この手首の動きがこのようになってしまったら、このまままた向こうへちょっと受けなくなってしまいますので、ここで正しくリストをいつも練習していた通りに動かしてください。でこの状態になりましたら、このクラブがスムーズに後ろに行こうとしますので、下半身の動きで一気にフィニッシュまで持ってくるようにしてあげる。これをスムーズに練習するための練習方法をお教えしたいと思います。クラブの首の部分をグリップにしていただき、少しこのような状態にしていただきたいと思います。この状態から先ほど注意した部分を含めながら一気にスイングしていただき、このシャフトの部分が体に当たらないようにスイングをしてあげています。力が入ったりしますとこのように体に当たりますので、ここから力を入れずに一気にスムーズに動けるようにしてあげています。特に頭を残しながらちょうどこの形になった時に必ずこのようにクラブが立ってくるような動きを途中で入れてあげて、この状態からフィニッシュまで持っていくようにしてあげる。